幻獣園妖精精霊エリアでございます。船乗りを死へと誘う幼女セイレーン。半人半虫から人魚タイプに容姿が変化。ギリシャ神話に登場する女性の姿の妖精である。当初はアルティアのような半人半虫の姿だったが、中世になって人魚に似た半人半魚の姿が一般的になった。近代以降の創作では人間の女性と変わらない姿で描かれることもある。シチリア近海の小島を住みかとし、岩礁に座っては歌を歌って船乗りに聞かせ、錯乱させて自ら海に飛び込ませる。また肉を食べて運よく水死を免れた船乗りも食われてしまうという。そのため地中海を航海する船乗りには非常に恐れられ、シチリア島を避けることもあったという。聞く者の正気を失わせる歌声。セイレーンの武器は聞く者を錯乱させるという強い魔力を秘めた歌声だ。耳栓をすれば聞かずに済むと言われるが、危険海域に近づく前から耳栓をすることが必要。風に乗って聞こえてくるささやくような音量の声でも一度聞いてしまうと手遅れになるという。どうしてもセイレーンの声が聞きたければマストに体を縛り付けなければならず、英雄オデュッセウスのこの方法でセイレーンの歌声に挑んだが、船員が縄を強く縛り直さなければ危ないところだった。魔力が破られると岩になる。耳栓という予防策よりもさらに積極的な対策が一つある。それは目には目を、歯には歯を、歌には歌をという方法だ。これに成功したのが盾ごとの名手でもある英雄詩人オルフェウスで、その美声をもってセイレーンの歌の魔力を打ち破ってしまった。魔力を破られたセイレーンは岩になってしまい、岩礁の一部になったという。もちろんカラオケがうまいという程度では対抗は難しいだろう。なおセイレーンの名は救急車が鳴らすサイレンにその名残をとどめている。